飯も終わってケーキを食べるときに、いつもは向かい合うところを隣に座ったんだ。で、頃合いを見て、嫁子、俺さ、嫁子と結婚できて幸せだよ。これからもよろしくね。愛してるよ。ちゃんと言えた。と思ってたら、そしたら、嫁さん、懸念そうな顔して、何？何か欲しいの？ケーキなんて買ってきて、おかしいと思った。はぁ？ですよ。だけど、俺だって嘘で言ったわけじゃないし、空気を悪くしたくなかったから。え？俺ってそんな男に思われてたの？本当に、心から嫁子が好きなんだよ。って言いながら頭を撫でたんだ。そしたら嫁さん、無表情で、ごまかさないでよ。って、手を思いっきり跳ねのけたんだ。正確に言うと、跳ねのけようとした手が、俺の鼻に直撃。俺、鼻血がだらだら。さすがに頭に来て、ティッシュで鼻を押さえながら、何も言わずに、俺の部屋に立てこもった。で、泣いた。なんか、すごく悲しくて、えぐえぐ泣いた。嫁さんも結構焦った様子で、部屋に来るなり、俺の鼻ティッシュを押さえて平謝り。俺、いじけてるから。もういいよー。ヒック、出てってよー。って泣きながら、嫁さんを押し返してるありさま。つられて嫁さんも大泣きしだして、大の大人が二人してワンワン泣いた。俺たちの泣き声を聞いた近所の中年夫婦も、心配して見に来てくれたりした。この後、結局仲直りしたんだけど、夫婦としてはかなりな修羅場だったし、殴られた時は、本当に殴り返そうかと思うぐらいに頭に来たんで、書き込みした。こんなんでごめん。以上です。